からの送還金により打ち上げを行っています。ただいま会場入り口で向こうは消防女子ですね。ダンプ屋にダンボール屋が来たら消防車がさ、待機してるここで。あと変なダンボール屋みたいなのがあるとこに。あれだいたい1日じゃないか、あれだいたい。よくない。なんか窓から花火が見えるかって言ってた。Darling, well, hello. You're looking swell, darling. Papa's mambo, Papa's mambo.大田区大使の手からの活躍に期待したいと思います。